はい、で頭部を負傷した場合確認事項としてこの中で優先順位の低いものはどれか。これどれも大事なんだけども、優先順位というところで低いものはどれか。はい、じゃあ3人ちょっと語りながら話してみよう。で、なんでそれなのかっていうのをちゃんと考えてね。なんでそれなのかって考えてね。倒れ、頭部をバンって負傷して倒れてる人に対してまず何するんだ。まず固定です。固定する。固定、ああ、その頭頸部、あ、頭頸部固定、まあんま動かさない。そうね、固定するか。それが意識とか、そのそうですね、意識を確認するね。はい、はい、次はで、呼吸の確認して呼吸してるかどうかを見て、はい、でその後に、まあ、手足しびれ、その神経的なところが損傷してないか、上肢下肢動かせるかっていうのを確認します。なるほど。手足のしびれというのは、はい、誰が知ってるの。選手自身ですよね、はい、ということは手足のしびれがあるってことは意識と呼吸は知ってますよね。だってしびれありますかって聞いて、はい、ありますって言ってるんだから意識も呼吸もしてるよね、はい、ってことはもうだいぶ後なの。だいぶ後というか後だよね、はい、でも僕が現場で行く場合めっちゃ走る、まあ多分脳震盪したなとか何かあった時には、まあ別に脳震盪じゃなくても周りに誰がいるかっていうのを確認する。僕なら、なぜなら意識がない、その次は何するの。意識がない、はい、何するの次。え、もうその呼吸してるかどうかっていうのを確認して、しなかったら意識がない、意識ない、意識ない、はい、次何するの。意識ない、例えば意識ない名古屋って言った時に意識ないんだよ。どうするの次。次何するの。心肺蘇生です。いきなり。そうです。 いきなりってわけじゃないけど、まあするんだけど救急車呼ばないですか。ああ、そうだよね。誰が呼ぶの。他の選手やそのトレーナーですよね。その後先に協力者が呼ぶんだよ。手足のしびれだいぶ後だよ。あの意識がないって言った時に協力者を探してるんだよ。次は誰か救急車呼んでくださいって探すだろ。まあほぼ同時に探すんだけど、そうするとこの3つって先じゃない。しびれは意識ある、呼吸ある、よし、じゃあどう、今しびれあるって聞くよね。わかる。そうするともう走っていく段階で、え、意識あるかって聞いてる状態で誰かいないかなっていうのは同時にもう聞くばっとかなきゃいけないよね。で、意識ない、はい、誰々さん救急車、誰々さん AED、 はい、誰々さん、じゃ あの先にショルダーを脱がしてくださいっていう指示が入るだろ。頭部を固定してるわけだから、そうするともう協力者の有無というふうになるよね。なので優先順位低いのは手足のしびれです。もちろん大事です、手足のしびれ自体はすげえ大事だけども、まずは死なないことを意識だね。死なないことを意識で、その知らせないことのために1分1秒でも早く救急隊員を呼んでもらうとか AED を持ってきてもらうとか、なんならスパインボードを用意してきてもらうとかっていう準備に入るわけだから、協力者の有無は常に優先順位が高い方がいい。誰かいるかいないか、はい、というのが大事ですね。例えば山で遭難した時、例えば山で遭難した時に石井のところで誰かが倒れているとするじゃん。そしたらまず何をするかって言ったら、まあ山で遭難した方がちょっと違うけど、自分がまずは死なないのが大事だね。自分が遭難しちゃったらその人も助けられないね。だからどうしたんだ、まず近づく前にどうしたんだって聞く。意識があるかないか、今意識あるかってこの場で聞いて、でその次に誰か、誰かいませんか、誰かいませんか、手伝ってくれる人いませんかって協力者を探す。それからなんだよ。どうしても助けに行くときに自分も何かあったら困ってしまうっていうのがある。そういう山の山岳の時には、協力者の有無とか、あとは自分が死ぬ前ために、どうするかいけない、どうしなければいけないっていうのを考えながら、近づいていく。もういきなり倒れてるから走ってたらもう目の前にクマがいたのかね、うお、これに襲われたのかって言ったらもう自分も死ぬからね、はい、なので必ず状況を判断する広い目を持とう。